やるじゃねえか。レアード様。まさか私なぜだ。将軍ってのもそんなに気をは今は気が楽さあ。かの者を守る盾となれ。かの者の剣となれ。さらばだ。レイガルド帝国。猛将バルガ。それよりそうだな。おそらくはベルゼリア城の中で防戦態勢を整えられると、かなり厄介。この時代、みんな、俺の手で終わらせるんだ。今は亡き闇の王子ボーゼルの居城であったベルゼリア城にどんな力だって使いこなしてみせる。
これでもっと役に立つ。これでもっと役に立つ。
レオン様。なんとか間に合ったな。帝国の将軍、それをお前、自信がある。それが自分の、そうだ。お互いに遠慮。